1970年代の NBA はドラッグの問題により人気は低迷することに。リーグは存続の危機に直面していました。しかし80年代に入るとバスケットの枠を超えるスーパースターが誕生し、世界中から注目されるリーグへと成長を遂げることになるのです。ではリーグの人気の一翼を担ったのは一体どのような選手なのか、ということで今回は80年代のスター選手たちをランキング形式で紹介していきたいと思います。番外編、ジェームス・ウォージー。ゴーグル姿がトレードマークである206センチのスモールフォワードは、大学時代には後輩のジョーダンと共に全米制覇を達成し、ファイナル4の MVP を獲得。ドラフト全体1位でレイカーズに入団すると、高い運動能力を生かすことでショータイムレイカーズのフィニッシャーとして欠かせない存在となっていきます。大舞台になればなるほどブリーンの強さを発揮していくビッグゲームジェームスは、3回の NBA チャンピオンに貢献します。中でも88年に行われたピストンズとの NBA ファイナルゲーム7では、36得点、16リバウンド、10アシストとゲームを完全に支配し、ファイナルの MVP を獲得することになるのです。第10位、ケビン・マクヘイル。長い腕を生かしたオールラウンドなプレーにより、史上最強とも呼ばれるフロントコートの一角として、セルティックスの3度の優勝に貢献するのが208センチのケビン・マクヘイルです。キャリア初期にはラリーバードの控えでありながら、試合終盤にはコートに立つことで、84年、85年と2年続けてシックスマン賞を獲得しています。87年には平均 26.1 得点を記録しながら、6割を超えるフィールドゴール成功率を残し、オール NBA ファーストチームに選出。ブラックホールの異名の通り、ローポストの貴重な得点源として活躍し、キャリアハイの試合では56得点を叩き出すのです。86年からは3年連続オールディフェンシブファーストチームに選出され、リーグ屈指のディフェンダーとしてもその名を知らしめています。第9位、ドミニク・ウィルキンス。何度もハイライトが流れることから、ヒューマンハイライトフィルムの異名を取るドミニク・ウィルキンスという選手は、屈強な体から繰り出される破壊力抜群のダンクにより、リーグを震撼させていくことになるのです。非凡な得点能力を発揮することで新人王を獲得すると、86年には平均 30.3 得点を記録し、得点王とオール NBA ファーストチームに選出されています。彼の名を一躍有名にするスラムダンクコンテストでは、新人のジョーダンに格の違いを見せつけ、85年のダンク王に輝いています。80年代を通じて平均26得点、6.8 リバウンドを記録し、4回のオール NBA チームに選出。88年のプレイオフでは、セルティックス相手にゲーム7で47得点と大活躍を残しています。第8位、アキーム・オラジュバン。歴代屈指とも言われる1984年の NBA ドラフトクラスにおいて、いの一番に指名されたオラジュバン。ナイジェリア出身の213センチのビッグマンは、軽快なフットワークや柔らかいシュートタッチを武器にし、2年目にして早くも NBA ファイナルに進出。レイカーズを圧倒するラルフ・サンプソンとのツインタワーは、リーグを震撼させていくことになるのです。80年代の5シーズンで平均23得点、12.1 リバウンド、さらに 1.9 スティール、3.1 ブロックを記録し、87年から3年連続オール NBA ファーストチームに選出。213センチというサイズを超越した抜群のステップワークを武器にすることで、攻撃の起点となりながらもディフェンシブアンカーとしてもトップレベルの実力を示しています。Challenge by Reigns gets it to Olajuwon. Double turnaround move fires a 14-foot clear. Wiggins takes it inside. This is Olajuwon with a follow. 番外編、チャールズ・バークレー。サー・チャールズは2メートルに満たないサイズでありながら、大男たちを相手にパワフルなプレーで圧倒。
ドクター J、モーゼス・マローンという2人のスーパースターに囲まれながら、2年目には早くもシクサーズのエースとして台頭することでオール NBA セカンドチームに選出。110キロを超える巨漢でありながら速攻の先頭を走ることでダンクシュートを量産していきます。さらに88年89年にはオール NBA ファーストチームの栄誉を獲得し、名実ともにリーグ最高選手の仲間入りを果たすことになるのです。第7位、アイザヤ・トーマス。80年代後半にリーグを震撼させるバッドボーイズ、その中心的人物がアイザヤ・トーマスという男なのです。大学2年生にしてインディアナ大学を全米チャンピオンに導くことで鳴り物入りでピストンズへと入団。185センチという小柄なサイズでありながら抜群のスピードやテクニックを誇り、新人ながらオールスターに出場を果たすと、84年からは毎年のように20得点10アシスト以上を達成することで3年連続オール NBA ファーストチームに選出。ルーキーシーズンから欠かさずオールスターに選ばれ続け、84年と86年には MVP を獲得するなど、お祭り男としても存在感を発揮。プレーオフではセルティックスという大きな壁にぶち当たりながらも、88年に NBA ファイナルへ進出すると、ゲーム6では足を負傷しながらも43得点8アシスト6スティールと大活躍を残しています。最終戦に敗れることでレイカーズに優勝を譲るも、翌年には雪辱を果たすことに成功することで NBA チャンピオンに導いています。第6位、ジュリアス・アービング。芸術的なダンクを連発することで試合のスタイルを変えていくのが、ドクター J の異名を取るジュリアス・アービングという選手です。 NBA のライバルリーグである ABA でプレーしていた201センチのスモールフォワードはリーグの消滅とともにシクサーズへと入団。1980年には平均 26.9 得点を記録し、 MVP 投票で2番目の得票数を獲得すると、レイカーズとの NBA ファイナルでは歴史に残るリバースレイアップを披露しています。翌1981年シーズンにはチームをリーグトップの成績に導くことで MVP を獲得。83年にはモーゼス・マローンが加入すると、圧倒的な強さを誇ることでレイカーズをスイープで退け、33歳にして悲願の NBA タイトルを獲得。その後も引退する87年まで全ての年でオールスターに選出されています。80年代を通じて平均22得点 6.4 リバウンド 3.8 アシスト、さらに 1.8 スティール、1.6 ブロックと攻守両面で奮闘し、そのプレースタイルは多くの NBA 選手たちの憧れの的になっていくのです。第5位、マイケル・ジョーダン。ドクター J に憧れを抱き、1984年に NBA デビューを果たしたジョーダンは、類まれな得点力によりすぐさまスーパースターへと駆け上がっていくことになるのです。ルーキーシーズンから平均 28.2 得点を記録し、新人王のみならずオールスター、オール NBA セカンドチームに選出。怪我の影響もあり2年目はシーズンの大半を欠場するも、プレーオフ目前に復帰を果たすと、この年の王者セルティックスを相手に63得点と大活躍。Double team now. Walton's come out to meet Jordan. Jordan trying to use his quickness and it works. Half of the game against the Celtics Thursday. Jordan trying to fake Bird, can't do it. Ainge guarding Michael Jordan. Jordan goes up with a shot and hits it and has 61 full game playoff record with 8 on the clock. Jordan ties the game. Oh, boy. 63 points. 対戦したラリーバードによって神様の称号を与えられることになるのです。キャリア3年目には平均 37.1 得点を上げ、2位のドミニクに大差をつけ得点王の座を獲得すると、88年にはブルーズを50勝にまで押し上げ、 MVP とディフェンシブプレーオブザイヤーを同時に受賞することになるのです。80年代にプレーした5シーズンで平均 32.6 得点 6.2 リバウンド 5.9 アシスト、さらに 2.8 スティール 1.2 ブロックを記録する若い頃のジョーダンは、すでに圧倒的な勝負強さを誇っていたといえます。1 on 1 5
seconds to go. Jordan off the glass. Yes! Haylox. He gives to Jordan. Jordan to the circle. Puts the shot in the air. Good! The game's over. And the Bulls have... 番外編バーナード・キング。1984-85 年シーズンにラリー・バード・ジョーダンというビッグネームに大差をつけ、得点王の座を手にするのがニックスで活躍をするバーナード・キングという選手です。201センチというサイズと屈強な体格を持つスモールフォワードは、ドライブにポストアップと得点を量産することで、84年には名だたる選手たちを差し置いてオール NBA ファーストチームに選出。さらにこの年のピストンズとのシリーズでは、5試合で平均 42.6 得点を記録する超人的なパフォーマンスを披露し、ニックスをシリーズ突破に導いています。85年にもその勢いはとどまることを知らず、平均 32.9 得点を残したキングは、ニックスの球団史上初となる得点王のタイトルを獲得しています。しかし28歳と全盛期を迎えながらも、ACL の断裂により2年もの間試合を欠場すると、持ち前の爆発力は急速に失われていくことになるのです。第4位、カリーム・アブドゥル・ジャバー。70年代に5回の MVP を受賞しながら、80年代を迎える頃にはキャリアの下り坂を迎えていたジャバー。それでも1980年には平均 24.8 得点、 10.8 リバウンド、 4.5 アシスト、さらにリーグトップの 3.4 ブロックを記録することでレイカーズを60勝に導き、レギュラーシーズンの MVP を獲得するのです。さらに NBA ファイナルに進出を果たすと、ゲーム5で足首の怪我を負いながらも40得点を記録し、レイカーズに8年ぶりとなる NBA タイトルをもたらしています。その後も圧倒的な打点から放たれるスカイフックを武器にし、10年間で8度の NBA ファイナル進出と5度の優勝に大きく貢献。次第に数字を落としていきながらも、80年代を通じて全ての年でオールスターに選出され、42歳となる1989年まで現役を続行。20年のキャリアで残したジャバーの功績は、未だ NBA の歴史において燦然と輝きを放っています。第3位、モーゼス・マローン。208センチ、115キロという屈強な体格を持つ天才リバウンダーは、貧しい家族を救うために高卒プレイヤーとして NBA のライバルリーグ ABA でデビューを果たしています。その後活躍の場を NBA に移すと、1979年には23歳という若さにして MVP の栄誉を獲得し、ナンバーワンセンターの座をジャバーと争うことになるのです。ロケッツでの82年には平均 31.1 得点、 14.7 リバウンドを残し、翌年にはシクサーズに移籍すると、ドクター・ジェイと共に65勝という成績を叩き出し、2年連続となる MVP を獲得。 NBA ファイナルではジャバーを圧倒することでシクサーズに NBA タイトルをもたらし、ファイナルの MVP の栄誉を獲得しています。81年からは5年連続でリバウンド王のタイトルを獲得し、4チームを渡り歩きながらも、80年代は全ての年でオールスターゲームに出場し、2回の MVP を含む7回のオール NBA チームに選出されるなど、時代を代表するビッグマンとして活躍。ヒューストン大学のオラジバン、シクサーズの後輩バークレーといったそうそうたるメンバーの師匠としても存在感を発揮し、90年代のビッグマンに多大な影響をもたらしています。第2位、ラリーバード。1980年代の王朝を率いたラリーレジェンドは、かつてないほどの飛び抜けたスキルセットと比類ない勝負強さを持つスターなのでした。特にシュート力に関してはリーグ最高と称され、スリーポイントコンテストの3連覇や 50-40-90 の成功率で平均 28.1 得点、 29.9 得点を残すシーズンを送るという偉業を達成していることが、バードの凄まじさを端的に物語っています。その他にも高いリバウンド力やフォワードとは思えない卓越したパスセンスを見せるバードは、80年代を通じて平均25得点、 10.2 リバウンド、 6.1 アシスト、 1.8 スティールを残すオールラウンダーとして活躍。ポテトです。ラリー・バード、ナイスフィード。ボンクダウン。バード、オーバーショット。28セコンド、バード、スラップパスとアーチブル。ラリー・バード、ナイスフィード。トゥータイニー。ラリー、アリトルフェイクダウンのレイン。Go, Bird the rebound. Over his head.
Tiny to Bird, behind the back to quickly ahead to Bird, behind the back move, dumps it to Parrish. この時代の誰よりも多い9年続けてのオール NBA ファーストチームに選出され、3度の MVP を獲得することで、セルティックスを5度の NBA ファイナルと3回の NBA チャンピオンに導いていきます。キャリアの中でも印象的である87年のピストンズとのシリーズでは1点のリードを許す局面で値千金のスティールを成功させ歴史的な逆転劇を演出。そんな彼は勝利への飽くなき闘争心を持ち、勝負どころでシュートを沈める希代のクラッチシューターでもあるのです。第1位、アービン・マジック・ジョンソン。ラリー・バードと共にリーグの人気に火をつけたのが206センチの長身ガードであるマジック・ジョンソンです。 NBA 史上最高とも称されるポイントガードはショータイム・レイカーズの司令塔として活躍し、80年代を通じて平均 11.2 アシストを残しています。中でも速攻から繰り出されるノールックパスは見る人の度肝を抜くことになるのです。チームにとって得点が必要な時や重要な局面ではスコアラーとして覚醒することでも知られており、彼の名を一躍有名にするのが1980年の NBA ファイナルゲーム6。この試合、怪我で欠場するジャバーに代わってセンターとして先発で出場すると、レイカーズの劣勢が予想される中、あろうことか42得点15リバウンド7アシストという史上最高とも謳われる大活躍を遂げ、見事 NBA タイトルを獲得し、新人ながらファイナルの MVP を受賞することになるんです。80年代後半にはジャバー直伝のベビーフックを習得することでオフェンスの第一オプションとして奮闘していくと、87年シーズンには平均 23.9 得点を記録しながら 6.3 リバウンド 12.2 アシストとオールラウンドな活躍を見せ、レギュラーシーズンの MVP を獲得しています。さらに宿敵であるセルティックスとの NBA ファイナルでは残り時間わずかの局面で値千金のベビーフックを沈め、逆転での勝利に貢献するのです。このように数えきれないほどのエピソードを持つマジックは、80年代だけでレイカーズを5度の NBA チャンピオンに導いています。そして NBA の人気に火をつけるアービン・マジック・ジョンソンの功績は、その後の NBA において計り知れないインパクトを残したといえます。このチャンネルでは NBA についての動画を投稿しています。コメントや高評価、チャンネル登録もお願いいたします。今回もご視聴ありがとうございました。